幸福な人生を歩んでいる人は言葉の使い方を知っています。言葉は選んで使いなさい。言葉の選択一つで人生は明るくも暗くもなるのです。ジョセフ・マーフィー。一日一日を大切に過ごしてください。そして今日はいいことがある。いいことがやってくる。今日はやりたいことが最後までできるんだ。このことを思って生活してみてください。瀬戸内寂聴。人生はどちらかです。勇気を持って挑むか棒に振るか。ヘレン・ケラたとえ一人になろうとも全世界に立ち向かいたまえ。世界から血走った目で睨まれようとも、君は真っ向から世界を見据えるのだ。恐れてはならない。君の心に響く小さな声を信じたまえ。ガンジー。逃げない。晴れ晴れと立ち向かう。それが僕のモットーだ。岡本太郎。楽観的になりたいなら客観的になることだ。斉藤茂太。尊敬すべき幸福な人は、逆境にいてもつまらぬことはくよくよせず、心配しても始まらないことは心配せず、自分の力のないことは天に任せて、自分の心がけを良くし、根元から再生の努力をする人である。武者の工事、実篤。惨めな自分を笑い飛ばすユーモアは先人の知恵。どんなに辛い時でも明るく生きる高等技術。丹羽明宏。バカになれ、とことんバカになれ。恥をかけ、とことん恥をかけ。書いて書いて、恥かいて。裸になったら見えてくる。本当の自分が見えてくる。本当の自分も笑ってた。それくらいバカになれ。アントニオ猪木。人の世に失敗ちゅうことはありゃせんぞ。坂本龍馬。
苦しいという言葉だけではどんなことがあっても言わないでおこうじゃないか。高杉晋作。さあ、元気を出して行動に打って出よう。どのような運命にも立ち向かう勇気を持って、いよいよ励み、いよいよ求め、苦労し、時を待つことを学ぶのだ。ロングフェロー。そのせいで落ち込んでしまうぐらいなら、不満の種を捨てちゃえばいいのよ。ティナ・ターナー。普通と言われる人生を送る人間なんて一人としていやしない。いたらお目にかかりたいものだ。アインシュタイン。虹を見たければちょっとやそっとの雨は我慢しなくちゃ。トリー・パートン。踏まれても踏まれても我は起き上がるなり、青空を見て微笑むなり、星は我に光を与えたもうなり。武者の小路実篤。人生のほとんどすべての不幸は自分に関する事柄について誤った考え方をするところから生じる。出来事を健全に判断することは幸福への大きな第一歩である。スタンダール。失敗とはより賢く再挑戦するための良い機会である。真面目な失敗は何ら恥ではない。失敗を恐れる心の中こそ恥辱は済む。ヘンリー・フォード。大きな苦痛こそ精神の最後の解放者である。この苦痛のみが我々を最後の深みに至らせる。ニーチェ。悩み事は次の3段階の解決策によって克服することだ。 1. まず最悪の事態を考えてみる。 2. どうしても避けられないと分かったらあっさり覚悟を決める。 3. ついで気を落ち着けて事態の改善に取り掛かる。デール・カーネギー。逆風は嫌いではなくありがたい。どんなことも逆風がなければ次のステップに行けないから。イチロー。およそ惨めなものは将来のことを不安に思って
幸にならない前に不幸になっている心です。セネカ。私は大事なショットを外した後のことなんか考えたことがない。もし考えたなら、いつも悪い結果を思ってしまうからさ。マイケル・ジョーダン。誰にだってあるんだよ。人には言えない苦しみが。誰にだってあるんだよ。人には言えない悲しみが。ただ黙っているだけなんだよ。言えば愚痴になるから。相田光男。持たなくていい重い荷物を誰に頼まれもしないのに一生懸命ぶら下げていないか。中村天風。今この瞬間にあなたが無常の喜びを感じていないとしたら、理由は一つしかない。自分が持っていないもののことを考えているからだ。喜びを感じられるのも全てあなたの手の中にあるというのに。アントニー・デ・メロ。僕はいい絵や字を見ると、自分より優れた人間がこの地上に生きていたことをはっきり知ってありがたくなり、自分も負けてはすまないと思う。武者の小路実篤。自分で自分を諦めなければ人生に負けはない。斉藤茂太。自分のことをこの世の誰とも比べてはいけない。それは自分自身を侮辱する行為だ。ビル・ゲイツ。明るい方へ、明るい方へ。金子みすず。一個の人間の可能性というものは、本人が常識のレベルで考えているよりはるかに高いところにあるものです。ジョセフ・マーフィー。自分に忠実でいたいなら行動開始。どんなに小さいスタートでもいいの。バーバラ・ブラハム。最後までご視聴ありがとうございました。またご視聴ください。